もしもし、テレフォン人生相談です、はい。あ、よろしくお願いいたします。はい、今日はどういったご相談ですか？ですね、今自分うつ病にかかってまして、はい、今の段階では毎日生きていることが不安ということですね。はい。あなたお年おいくつ？48歳です。48歳。奥様いらっしゃいますか？はい、49歳です。49歳。お子様は？いないです。あ、いらっしゃらない、はい。じゃあご結婚そんなに早くないのかな？結婚して20年。あ、もう20年になるんですね、はい。あなた自身は今会社員でいらっしゃる？それとも自営？会社員で今休職中です。ああ、なるほど。はい。どれくらい経ちます？何ヶ月？ですね。3回目の今回うつで、休職3ヶ月目ですね。3ヶ月目。はい。子供の頃はどんなお子さんだったの？真面目で、はい、成績が良くて、そうですね、何でも親の言うことを聞いて、はい、何でもなんかちゃんとやらないと気が済まないっていう感じの、うん、律儀な方だったのね。はい。で、学校では情緒不安定型ってよく書かれてましたね。あ、そうなんですか。だから最後まで騒いでて、はい、先生に怒られるとかって、そういうような、まあ大人の顔色を伺うような感じっていうか、そういうのもありましたね。あなたお父様はご存命ですか？はい、いや、亡くなりました。あ、そうですか。お母様は？あ、生きてます。おいくつぐらい？74です。で、ご兄弟いらした？はい、兄貴がいます。お兄さん、はい、はい、お一人？はい。何歳ぐらいですか？51です。誰の顔色を伺ってた？家が商売やってたんですね。なるほど。近所の人の目っていうのをよく、あ、親戚だとかもそうですけど、どうしてもその世間の目ってなんか嫌なんですよね。だから外へ最近ちょっと出てなくなってきてるんですよ。はい。前商売やってたんで挨拶されるんですよ。はい。まあ会ってしまうっていうのが嫌で。うん。それと学校がもう嫌になっちゃって休んじゃったことは？ないです。あ、ないんですね。はい。じゃあその3回うつ病だという診断のもと、会社に入ってからが休職したっていうか、はい、そうですね、うん、大学出まして、はい、で普通のサラリーマンやったり自営業やってて、辞めた時があったんですよ、自営業を、はい、その時に若干それらしきものはあったんですね、はい、ですけど、あの病院にも通わずに薬も飲まずに、それは別にそういううつっていう症状はなかったんですね。あ、なるほど。で、今回のうつというのが、会社の仕事で、お客さんっていうか、はい、そちらの人から、会社の悪口を言ってるって言って、言われた。あなたが？私が。ああ、なるほど。それで、給料減給されたんですよ。あら、そのに証拠もないのに？だから、僕、私は認めませんでした。どういうことを言われたみたいな話は、お客さんはきっと、会社の上司にしてるんですよね。そうですね。それはあなたは聞いてないの？聞いてないです。ああ、そうなんですか。その人を送ってく仕事なんですよ。搬送する仕事だったんですよ、はい、たまたま、はい、もうあの人の車の運転は嫌だって言うんで、うん、だからもうあなたはこの仕事はさせませんから、で給料減給させますって言って、でそれでその時はまあね、もうここで会社なんだか言ったら辞めなくちゃいけなくなってしまうと思ったんで、はい、それ以上は突っ込まなかったんですよ。で、急に仕事がまた忙しくなってきたんですね、はい、で、仕事が忙しさが 2,3 ヶ月続いて、急にばったり暇になってきたというか、はい、落ち着きが出始めたら急になんかポカーンと、うん、心にもうなんて言うんでしょうね、開いてしまったというか、うん、燃え尽き症候群みたいな感じ。はい。で、休職させていただいて。ご自身がそういうふうに申し出たの？それとも休職した方がいいよって言われたの？まあ職場的にも病院なんですね。はい。先生からお薬いただいてたんで。はい。それはいつから？この前から。なんかの仕事をやってる時に汗とか震えとか来たんですよ。はい。でおかしいなと思って、はい、で薬いただいて、はい、でも専門の先生に見てもらった方がいいよということで、はいはい、で薬をも飲んでいたんだけれども、もう我慢できなくなって、我慢できなくなって、はい、休職願いを出して、はい、それは休職したのは何年前？
1年前です。あ、1年前ね。はい。で、1年前にまず休職しました、はい。そしてその時は何ヶ月でした？1ヶ月ですかね。1ヶ月。はい。はい。これが1回目？それが1回目です。はい。で、その次は？その次は、フルで働かされたわけですよ。1ヶ月休んでからすぐに。そのまま忙しさもあって、はい、それからまたすぐになってしまったんですね。この間ってインターバルどれぐらいありました？インターバルは3ヶ月かそこらだと思いますね。あ、じゃあ1年前に1ヶ月休みました、はい、それから1ヶ月後にフルで働いて、はい、3ヶ月ぐらいで気持ち的に落ち込んできて、落ち込んでなって、ね、で3回目で、これは何ヶ月ぐらい休んだの？職場の方でも復帰プログラムといいまして、うん、はい、1時間ずつ増やしていく格好を、はい、2週間とか1ヶ月まず会社に来るだけです、うんうんうん、で仕事をさせませんっていう感じのことをやってもらってたんですよ、はい。その後ちょっと同じ職場の人間に、はい、薬は飲んでるのって言われたり、はい、あとは役に立たないようなことを彼が言ってるよって、僕は言ってないと思ってたんだけど、言ってるよって言われちゃうと、はい、そしたらなんかまた不安に思ってきてしまって、はい、通ってるところの先生に、あの、休職願い書いていただけますか、どうせ働いてないんでってまた書いてもらったんですよ。なるほど。はい、あの、実際のところ給料もらわない状態でただ言ってるだけだったわけですよ。おー、なんか誰かさんと同じ質問しちゃうんですけど、お薬は飲んでるんですか？あ、飲んでます。なるほど。で、先生のところにも通ってらっしゃるの？はい、通ってます。3週間に一度。あ、なるほど。それでご自身でカウントすると3回目のうつ病気に入っております、ということで、はい、今日のご相談なんですか？はい、今の会社には仕事をさせてもらえない状態なわけですよ。はい、もし戻ったとしても、うん、またその復帰プログラムに入っちゃうと。そうですね、はい。で、48という年齢から考えても、はい、今度職業的にはちょっと無理がありますよね。新しいところへの就職がね、うん、はい。で、そういうのだから不安なのだとか、ええ、その、これから先のことですよね、うん、先生からもうちの家族からもそんなこと考えないで、その体を治すことを考えなさいって言われてるんですけども、はい、これからどう生きていけばいいのかっていうのも本当に不安ですね。不安ですね。で、その不安を取り去る方法が知りたいの。そうですね。わかりました。今日はですね、精神科医の高橋龍太郎先生がいらしてますので伺ってみたいと思います。はい、先生、よろしくお願いいたします。はじめまして。はじめまして。よろしくお願いします。今の会社は何年ぐらい勤めてらっしゃるんですか？はい、10年ぐらいですね。どんなお仕事をされてるの？施設管理みたいな仕事ですね。施設管理？はい。病院の施設管理をやっている会社っていうことですか？はい。そうすると、あなたが受けている診察は、その病院の先生でやってもらってる。今の診察は、別の病院です、うん。別の病院。はい。その関連している病院で受けたこともある。知り合いの先生に。顔見知りの先生に受けたこともある。処方されました。はい。今は別の病院。今は別の病院です。そうすると、治療歴は全体としては1年ぐらい。そうですね。1年ちょっとです。1年ちょっとぐらい。はい。で、今いらっしゃる地域は、はい。病院が多い地域、それともあんまり病院はない地域？とりあえずありますね。たくさんある？はい。うん、お話を聞いててね、はい。ちっちゃい頃、すごく活発で、元気で騒いでっていうお話だったり、はい。まあ、今まであんまり大きな問題はなかったりしたんですよね。はい。ただ、気分的には少しムラがあるタイプ。上り下りっていうか。上り下りが割とね。ありますね。ね。僕はね、単なる鬱というよりは、はい、気分に波があるタイプで2つあります、はい。その気分循環症っていう、その波があんまり大きくない。上がったり下がったり大きくない。はい、病的なほどではないけれどムラがある、はい。それから、双極性障害の2型って言って、はい、波はあるんだけれど、はい、層的なエピソードがすごく短いようなタイプを双極性2型って言うんですけれども、はい、いずれの場合もあんまり
抗うつ剤使わないんです。むしろ気分安定剤を使う。うん、で、あなたのその気質と、それから今感じてる不安とか、はい、少しこう、いろんなことで、ついこう、テンションが時に上がっちゃったりして、あなたは思わなかったかもしれないけど、ちょっといい気になっちゃって、例えば病院の悪口を言っちゃったとか、うん、まあ現実に言ったかどうかわかりませんよ、はい。でも向こうの人はそう取ったりするっていうようなところを見ると、はい、むしろそういう抗うつ剤を使うよりは、気分安定剤を使って、鎮静化に努めた方が、今のあなたの抱えてるような不安やなんかは、その気分安定剤も不安解消ができるので、うん、いいような気がしますね。要は今の病院を変えた方がいいということ変えた方がいいっていうのではなくて、うん、今の先生でもいいから、はい、ちょっと別のドクターにちょっとセカンドオピニオンで相談してみたら、はい、いやむしろ抗うつ剤を乗せていくよりは気分安定剤で気分の波を減らしていった方が、うんいいんじゃないのかなっていうふうに言われましたって言って相談してみてください。それで、普通ね、はい、単純な鬱で、うん、こんなに1年間の間に3回も休むっていうようなことは出てこないんですよ。なぜかというと、鬱だったらば、抗うつ剤がっちり飲んでれば、そんな簡単に鬱になってこないから。だから、むしろ抗うつ剤あんまり功を奏してないような印象です。あなたのお話を聞いてると。それから、できればですね、はい、復帰プログラムっていう時に、はい、心理的なサポートなしで復帰プログラムって言っても、本当のことは意味がないんです。うん、だから、軽躁状態であれ、うつであれ、うん、認知行動療法って言って、はい、自分の考え方を、こういう場面ではどう対処していったらいいのかっていうようなことを、はい、主要にやっていくようなプログラムがあって、はい、イギリスを中心として、軽いうつであれば、はい、薬物と同じぐらい認知行動療法が効果があるっていうふうに世界で認められているので、そういうような心理的なサポートもできれば受けた方がいいですね。この3回も、もちろん1年間の間に休職しちゃえば、心理的には相当追い込まれてしまっているので、それを支えてくれるには、やっぱり認知行動療法がどうしても必要かなと思いますね。ですから、周りにやってらっしゃる先生がいなかったら、はい、本を読むだけで、ものすごく認知行動療法の本っていうのは、はい、自宅でできる認知行動療法っていうようなのたくさんありますから、はい、それを毎日ノートに自分で記入すると、そこにそうじゃない考え方のヒントみたいなものを書いたノートみたいのも売ってますからね。そんなもので今の不安を解消するっていうのもすごくいい方法です。はい、まあ具体的にそういう先生につければもっとわかりやすいですけどね。ですから、むやみに不安に思う必要もないし、それから10年間勤めてますから、うん、例えば、うつっていう診断名がついてたとして、はい、1年半はあなたが今、傷病手当金をもらってるわけですよね。傷、ねはい、病手当金は1年半もらえますから、はい、逆に言うと転職を考えた場合でも、傷病手当金もらいながら転職を考えるってことだってできるわけですから、ね、むやみに不安に思う必要はなくて、はい、じっくり治療をして、認知行動療法的なアプローチ、それからその間に、そういう気分安定剤に切り替えて安定を取り戻すっていう二つができれば、はい、職場に十分戻って活躍できると思いますよ。はい。ちょっと先生に今度言ってみます。気分安定剤。そうですね。それであんまり反応が良くなくて、うん、もう誰だそんなこと言ってるやつは、みたいな感じだったらば、ね、本当に別の先生にお尋ねになって、はいはい、この1年間にこんなにも休んでるっていうのはどうなんでしょう、抗うつ剤だけでいいですかって聞いてごらんになれば、うんはい、多くの、精神科医は僕と同じ意見に傾くと思いますが。はい、はい。ちょっと話してみます。はい。はい。はい。ありがとうございます。はい。失礼いたします。失礼いたします。